サンルーフ付きな、もうずーっと草ぼうぼうの中にいる。そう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 、あれ聞いたらね、それないんだって。そう、起こしたいっていう人は結構いるんで、あれ見てて。
量が高いのかどうなのかよくわかんないですけどね。とりあえずはもうなんかファミリーカーとして使える車ってなったらあれ以外買い替えができない。ハイエースのあれだ、データもまた